ルカリでオリジナルシールを販売しています。倍率などはすべてまとめていますので、調べる時間がかなり短縮できます。ぜひコメント欄のリンクを見てください。こんにちは、カワポンです。今日は日東駒線の法学部の人気の比較をします。まずは最新の真剣模試の偏差値になります。偏差値は日大法学部が64と頭一つ抜き出ています。東洋と専修が62で並んでいます。駒澤大学が61という結果でした。次にダブル合格した場合の進学率をもとに人気具合を見てみましょう。週刊ダイヤモンドさんのデータになります。まずは日大の法学部と他の法学部になります。赤い枠が進学率 51% 以上で勝っているところになります。かなりのところで勝っていますが、近年は少し陰りが見えているような印象です。東洋大学は全体的に人気が上昇していることもあり、2022年度は引き分けでした。また駒澤大学がかなり前線をしています。2021年度では日大に勝っていました。2022年は逆転されましたが、かなり接近した数値ですね。日大は不祥事もありましたので、それも影響しているのかもしれません。専修大学には圧勝しています。次に東洋大学になります。2018年と2021年は全て不明ですが、2000年と2022年度を比較してください。ものすごく人気が上昇しているのかお分かりいただけるかと思います。日大には引き分けで、駒澤と専修には圧勝状態になっています。この20年でかなり変化しました。次に駒澤大学になります。日大に対してはいい勝負を展開しています。2021年度に一度勝利したのは大きいですね。東洋には逆転をされています。専修大学については2022年度は完敗でした。専修大学は2020年から神田に新校舎が完成しましたので、法学部もそこに入りますので、その影響も大きいのかもしれません。次に専修大学になります。日大には負け続けています。東洋には逆転をされました。しかし駒澤には2022年度は完勝でした。その完勝した駒澤大学が専修大学よりも日大にいい勝負をしているのか興味深いところですね。なお専修大学はもともとは法学部からできた大学になります。公認会計士の合格者も増えています。新校舎も完成しましたので、カワポンとしては今後人気は上がるのではないかと予想しています。それでは直近の2022年度のダブル合格進学率をもとに人気ランキングを作成しました。一部のデータに基づいたランキングになりますので、軽い気持ちで見てくださいね。1位は2勝1分けの同率で日大と東洋大学でした。2位が1勝2敗の専修大学、4位が駒澤大学でした。今日は以上になります。ありがとうございました。